おはようございます。こんにちは。こんばんは。マイケンジです。よろしくお願いします。ちょっと今日やりすぎですね。ペシペシ、因縁の雪平鍋かぶって。まさかの鍋かぶるか。あいつどうしたいな、あれ。まだあそこも行ってないってことよね。やった強くなったぞ、俺。どいて。待って、MP ドレーンするってことは、相手の MP を奪うってこと？そしたら相手魔法使えなくなるってこと？それすごいな。さすがゲリ様。え、なんて？ああ。何が足りないの？ん？レベル金量、ああ。ああ、魔法なの、なんかが足りないのか。貴婦人！私、ボスと戦うんで。すいません、下船のものを入れてしまって申し訳ないです。貴婦人。ああ、強欲の。8000分。何ですか、これ、貴婦人。私持ってますかね。お土産に。テルイシか。僕のも。Well, that's quite all right. I wish to stay here, but I need souls to stay sane. Surely you. 何持ってる俺。あ、持ってるわ。じゃあ月光石はもう。いらないな。でも僧侶何に変えようかな。月光石くらいしかなんかマダムから買うようなのないんだよな。まあボス戦だから満月と大量に買うか。死んでも財産だしね。テルイシもナオヤネミ疫病も寝なさい。じゃあこれマダム、じゃあこれセットで、いや、お安くならない。あとじゃあロースト、いや、テルイシ、俺テルイシ好きだわ。テルイシじゃあ全開で。ありがとうマダム。 Thank you. Thank you. Now I can stay here for a これでまだしばらくは上に行かずに済むわ。眠いから拾ってきます。寝なさい。じゃあ俺ボスのとこ行ってくる。あ、これで憂いなし。乗り込むぜ。これであたり戦えるわ。絶対ボスだ。あ？え？あ、おじさんね。こっち来てるね。よーし、じゃあちょっとボスじゃわい。でショートカットが開いてて、どっちが地剣だこれ。こっちが地剣だ。違うよね。これ違うわ。あ、違う、いいんだこっち。これボスだよ、絶対ボスだよ。あそこねえ、これ金網行ってもう何、地獄のボウガンが止まってるから、あ、階段ね、階段降りて地獄の防眼ゾーンでしょ。で、レッドアリーマー抜けて、よかった、うん。心置きなく、戦えるぜ。で、これを、後ろのモアモアを通って、来た。んで、こっちだ、後ろ。ヒュー！
ね、ドラゴンいない？あ、はい。なんかさ、お化けさ、一回死んじゃうともう戦えないんすね。残念だな。あれか、なんかマルチ繋がってると、ああいうお化けが湧くって書いてあったね。あ、てか、あの状態で対戦してんのね、みんなね。なるほど。納得。一応使いたか、姉が。そってよ。で、半月草、五月草。まあ、五月草で一発回復だから、満月草いらないよ。出血いやし、まあ、毒やってこないと思うんだよね、毒。名もなき戦士のソウル。これなんかもう瞳いいしいっぱいあるから、使っちゃおうかな、瞳。MP はいらない。瞳使うか、ここもあるし。絶対ボスだよ、ここ。なんか瞳溜まってきたから。いやー俺死ぬぜ多分。今いいんじゃないか、学習ターンだから。いけそうと思ったら瞳使う？難しい判断だな。多分下手したら瞬殺だぞ。瞳石ゴミに捨てるようなもんだぞ。瞳石確か1万ソウルぐらいでしょ、確か。悩むな。ちょっと様子見るか。様子見てからの瞳にするか。こんにちは。何？うわえ、なになに？ちょっと待って、なに？集中するよ、これ。え、なになに？天使じゃん、なんか。え？あ、いい？仲間ですか？おー！こんにちは。愚かなルグ、え？カシオペアップ、愚か者の偶像。え？アイドル？みんなの。てか、ゲージ出てるから、あれ、敵なの？あれ。またやり直しか、キリがない。ベシベシ、アイドルやん。アイドルだ。どれだ？あの声が、偶像を蘇らせる。あの声か？こちら？わかんだね。アイドルは危険ってわかんだね。引っかかって、これどこに抜けられねえ、これ。待って、俺の大好きな剣、大丈夫？大丈夫だ。染みた扱い？なんか殴ってこない？伝承のソウル。イベントみたいになってない、なんか。特典会だー。オタクどもかっこいい。特典会みたいになってるってこと、これ。ちょっと水飲む。カシオペアップ、赤狼で言うなら幻お蝶みたいな敵。いって、お前。水飲んでんだ、こっちは。なんだこれ、ちょっと殺すぞ。いって何がされたんだ俺。あぶねえ、鉄仮面なかったら死んでたぜ。うわいって、ちょっと待って待って、おかしい。このイベントおかしい。あの声が偶像を蘇らせる。その幻お蝶って
ことする。え、なになになに、なになにこれ。五月と遊びして、ムー、ショーやムー、オラ女が、うっ、消えた。そして俺すかさずメッセージを読む。うん、ショーやムー、違う、こっち、違う、本体じゃない。いて、それダメ、これ連射されたら終わるぞ。む、ペシペシ、無線接触はじ抜きですからね。なんだこれ、なりますわ。待って待って、おかしいおかしいおかしい、どれが本体だ。消えた。これはやれるかもしれない。食べる。人見知り食べる。パクリ。これ全開になるんだったら、ピンチになってから食った方が良かったね。俺は肉体を取り戻す。どこだ。ちゃちゃ。あの偶像、あの声、じゃあぶっ壊しときゃよかった。どけどけ、ファンの皆さん、すいません。これ本体か。いやー、避けろいらねえのが混じってる。冷静な俺はローストいらない。何これ、いらない。人見知りも間違って使ったらいらない。すーどこ？見え、抜けたぞ今。どっちだ。え、3体増えてね、増えてる。やばいやばい、これ下手したらワンパンで死ぬわ。島、くくくく、ポジポジがある。島、戻れ戻れ。冷静冷静、冷静な男。切りやすいやつからやるべき。くそ、何あれ、俺ら魔法使うやつ初めて見たぞ。やべやべ、きこれ幻か。奥だな。うわ、これ幻を減らして戦わないとダメってことかな。うわ、いって、ショーフィーやむ。これ、偽物だ。フェイク。いいいい、減ってくれりゃいいよ。ゆっくりやるぜ、俺は。お嬢さん、狭いよここ。どけ、狭い。うわあ、しまっ。おら、ベシベシ、オタクも認知されようと必死。ん、来
しんでるよ。これ奥からやるのが吉。バトルのコツ分かってきた。これ危ない、危険ね。魔法カット 30% でかいね。ありがとう。消えてく、一発で消えんじゃないこれもしかして。うわあ、見えねえ。邪魔邪魔、狭い狭い、会場ひどくないこれ。よっ、おえおれー。イベント終了のお知らせ。何も知らぬ愚か者が、偶像は何度でも蘇るのだ。無知の傲慢の輩の望みのままに。え、実はおっさんだったって。俺何と戦ってたの。これ通っちゃうとさ、アイテムリスト入っちゃうのよね。あ、入んない、嘘つきました。あの声が蘇らす、あの声ってのは今おっさんの声ね。え、ウニフィー、ネタバレしていい。ダメ上にいる。え、これステンドグラスってこと。ごめん、俺ぶっ壊すわ。あれ、そりゃ偶像やもん。ペシペシ、今の派運営の声です。この野郎、違うな。え、赤子の爪。何と戦ってたんだ俺。疫病、あ、すごい、疫病、病気が入ってる。極東だ。女あるいは子供による暗殺に対応された特殊武器の中でも特にまがまがしいものの一つ。そんなに強くはないね。まあ、でも毒入ってんのいいね。あの声が、しかもボス倒したのにソウルが。倒し方があるんだろうね。上にいる。もしかして下にいるのが飛んでんのかもしんないね、本体。あの、あれじゃない、チャリオッツレクイエムみたいな感じかな。あ、もうダメお前。あ、ごめん、もうダメ、もうイベント終了のお知らせもダメ。ダメ、もう暴力沙汰起こしすぎこいつら。もしかしてこいつ皆殺しに、ファンがいなければ蘇らないってこと。毒もね、全員殺すのかな。そうなんじゃない、毒もね、殺すんじゃない。
ニフィー、一番のファンだよ。一番のファンだよ。ちょっともう二度と貸し出ししてもらえないような感じで壊すわ。わかんねえ。何回も出てくるんじゃない？だってモヤモヤ取れなかったよ。上にいるって何よ。赤子の爪で毒殺すんのかな。毒疫病で殺すのかな。上にいる、飛んでんのかな。あの声が偶像を蘇らせた。運営を叩けってことね。またやり直しか。霧がこういうことか。なんだこれ、うっそー。ただいま。何？こんにちは。またイベントやってんの？うわー、またイベントやってる！上？マジかこいつ！カシオペアップ、監獄内の上ってことじゃない？ああ！私は上には行きたくないって言ってたね。帰れんのこれ。帰っていいですか自分。帰れない。いやいてえだろ。この偶像。ちょっと待って、赤子ソード使うか。赤子ソードの耐久いくつ？病気に毒付与させる。カシオペアップ、デカ上にいた話しかけれるハゲじゃね、さっきの声。え？ああ足は小間使いですから。というのはね、アイドルのことなんです。あの小間使い野郎。すげえなこのゲーム。うわ、危ねえ、救われた。なんで取れねえんだよ。お嬢さん、毒になってもらいますよ。これ切った方がいいな。回数で毒になっちゃう。お気づきになられましたか？あいつ、ゆるさん。カシオペアップ、あいつやればいいんじゃない？いや、言われなかったら分かんなかった。俺一生さまよってたわ。やっぱり VTuber ってことこれ。VTuber ってことでしょ。 V のものってことでしょこれ。はっ、フィニッシュ。一撃離脱でいいでしょこれ。いけるんじゃないこれで。
痛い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 、まずまず、うおー、まずいまずいまずい、痛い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 、うふう、これ一発で消えるよ、消えね、あ、ごめん、4体いるわ、あ、やばい、やっちゃったこれ、申し訳、うう、あそこやばすぎやろ、カシオペアップ、チャンネルエグい、痛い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 、うわー、うおー、え、なにここ、うおー、やべーやべーぜ、しまっ、当たるって、アホかお前、側面から行った方がいいな、いやー、地雷が、トラップマインが避けれます、声優で聞き分けろってことか。これまあほぼネタバレやな。でもまあ初見見たやったことないんだったらいい考察ですね。なるほど。まあ多分知らなかったんでしょうね。いや多分その通りだと思いますよ。いや分かんないよ実際合ってるか。本当にそいつか分からん。言ってみよう。俺一人でやってたら多分相当かかってたね。俺ね、場所覚えてますよ。うわー、やらー、ぶっ殺しー。ねえ、よく気づきましたね。上にいる、抽象的に天国とかそういうあれだと思ったら、あいつだ、あいつ。こら、こら、こら、こら。ほんとだ、上にいる、ほんとだ、なんだ、俺、ファンタジー脳になってきてるよ、俺。もっと抽象的に考えた方がいいのかなと思ってたけど。普通に上にいるぞ、これ。あれ、なんか光出してる、これ。カシオペアップ。別に話しても取引できなかったし、腹渡し引きずり出してやろう。ほらこの黄色い玉、上にいるこの黄色い玉、ほら出してた出してた、下で出してた出してた、もう何してくれてんだお前。What do you want? I am a humble servant. I do not wish to interfere. 私はただの小判使いです。あなたの邪魔いたしません。I won't.いたしませんとも。Please stop. え？なんて虚しい戦いなんだ。本当にこいつだったのか。スタンド使いと戦ってたみたいだぞ。本当にこいつだったのか。でもこの勝利から俺は一体何を得たんだ。5点と落ち、結構ダメじゃいった。
終わってる？うわーってなってる？え、もういるじゃんこれ。ウニピー、復讐派何も生み出さないが、スカッとするぜ。終わりだ。ほらほら、これ黄色い弾ブリって出てくるやつ。いやでももう、もう一人いるのか。ここもう一人いるのか。カシオペアップ、遠隔型のスタンド派直接攻撃をしても本人へのダメージ派ない。このイベント会場がお前ら自身に弱点にもなってる。結構の障害になってる。あれ今ワープしてきたな。ゴリル消えて、消えるんじゃ。来た方がいいな。うわー、しまった。ロリロリロリ、うわー。やれる、俺ならやれる。これ覚えとかなきゃいけないの、この時代。覚えとかなきゃダメなんだな。チェスター。やれる。覚えてられるか、こんなの。チェストチャーでも駒使いがいかに大事かってことだね。あれ、俺のソウルは？トロフィーを獲得しました。愚か者のトロフィー、実績解除された。これは分かりませんわ。俺もずっと白までやってたわこれ。え？あれ？何もないの？ソウル？お、8000ソウル！上にいるって、これもうこっちネタバレだよね、これね。ね、上にいる。真上にいるからね、ここのね。真下にヒント書くやつ。ありがとうございます。よく気づきましたね。素晴らしい。なんて勘のいい。俺だったらもう何十回もやってた。やった、クリアしちゃったぞ。もう、ん？もうここないんじゃない、攻めるところ。あれ、鍵がね。あれ、鍵がなくない？ブーン。この下って、これはクリアしたも同然。ブロ行ってくる。鍵なくない？鍵がさ、ないのよね。その2階3階の鍵がないのよね。いやー、予想外だったなー。まさか偶像崇拝だったとは。イベント自体もデタラメだったけど、これね、囲ってるファンも悪いね。っていうことはよくわかった。囲ってる人たちも非常に良くないね、罠が。むちゃくちゃ、ほんとに。あ、ガチャガチャやって。どっかの段階で誰かが声を上げて止めるべきだった、このイベントは。
早い段階での改善、対応と改善がね、必要だったと思う、今回のイベントは。カシオペアップ、コマ使いに最初会った時の鍵でいけるのでは？いや、あれは特別な棒の鍵っていうあれで、透明おじさんの部屋は開けられなかったのよ。でね、一つ残ってるとすれば向こうに行けない。この反対側に行けないのよね。でそこ行けたら終わるんじゃない。透明おじさんはね、怒ってる、閉ざされてる。開けられないんですよこれ。見てよ、通り私はもうソウルだけの存在だ。体は別の牢に囚われ、すでに腐り果てているだろう。ああ、別の牢に。早く体に、もはや体に未練はないが、あの体に妻の片身を残す。嫁の片身。私のソウルも弱くなった。最後くらいはあれのそばにいたい。ありたいもんだ。どこ？取ってくるよ。どこ？この牢の鍵は随分と前に王の講師が持っていた。あいつか、駒使い。黒豚が肥えた腹を揺らしながら。王の講師。いや、どこ？妻の片身。別の部屋。ダメなんだよ。2階の鍵。あっち行けないんすよね。どうやって行くんだろう、あそこ。待ってておっちゃん、どうやって行くんだこれ。これどうやって行くんだ、これ上の階から滑り落ちるしかないのかな。まともな生き方では試してると思うんだよね。多分滑り落ちるんじゃない、見えないどっかから。反対側にアイテムがあるんじゃない、嫁の。ちょっと上行って、違うね、あこっちあって、え、おおお、複雑だな。3D の全開。この反対側に行きたいんですよね。だから登って。登って。抜けて。もう一回登って、これ大丈夫か、これ落ちるんだぞ俺で。ここか、この下なのよね、液体の印を置いてくればよかった。でこのおじさん助けて、帰んないのまだ。帰った方がいいよ。俺さ、これさ間違ってさ、牢獄にいるやつをさミスリードで殺させるようになってんじゃないの、これ。危な、あそこだ、あそこ壊れてない。あー違うわ、だこっちの反対側の下か。こっから滑って落ちても意味ないんだよね。
けんのこれ。なんか土砂かなんか積んであってこれ通れないんじゃない？あ、なんか穴通れる？いけ！ああ！もう嫌でしゅー！もう返せ俺のソウルと体をよ！返せよ！ふざけんなよ！もう覚えてますから。無音で驚くぜ。返せよ俺のソウルをよ。やっちゃったんだぜ。あった。あんなとこに落ちてやがる。ひでえ。ウニフィウルトラソウル。肉体も失った。またウルトラソウルの方が欲しいよ。返せ返せ。あったあった俺のソウル。あぶねえ。バカ。ダメなんじゃないの？どうやって向こう行くんじゃ。行け。いやもう敵復活してるからどこ行けばいいのか分かんなくなっちゃって。もうこの下この下。脱落しちゃうよ。これの下なのよね、液体の。わかりまへんな。妻のそばのソウルってなんだ？わかんないね。回ってるよね、これね。これガーゴイルでしょ？いい、わかんないよ。まあ、いろいろボスも倒したし。いけるか。本当はソウル、ソウルを取って、ニンともカンとも、してあげたいんだけど、わかんないもんね。近接なんもできないんだね。いっと。
ほとんどのアイテムはもう回収しちゃってるから、多分回収されてないこの向こう側の階層だと思うのよね。ほらほら、この階なのよ。どうやってくんのこれ。開かないんだよ。向こうに鍵があると思うんだよね。ここ分かんなかったら帰ろ。ここここ。ここなんですよ。開けて開けたいんだけどね。ここにあるんですよ、それが。ソウルティがアイテムがね、アクセスするルートが全くわからない。待っとけ待っとけ。危ない危ない危ない。ちょっと目印置いて別の場所からちょっとアクセスというか。してみよう。上の階の監獄の中に穴があるとか。あーあああ 3D の分かりやすいように。うっと、おじさんの部屋見えんだけどね、いろんな角度から見えるように。安いからね。いや絶対間違いないぞという意思表示。おじさんいたね。こんだけ光ってりゃもう間違いないと思う。いやでもね、上の階ね、あれなんすよね、なんか渡り廊下みたいになってて、なんか抜けれるような場所ないんですよね。行ってみるか。あっ、おじさんおじさん、なんか渡り廊下になってですよね。上から行くんじゃないのかな。行ってチャチャ抜けて、でこっち行って、でこれ見えますよ、これで。反対側だね。あ、これが俺、あれだ。この下に俺が印いっぱい置いてて、廊下なんですよね。さっき私が滑落死して、どうやってアクセスするの？わかんない。これどう、単純なとこ見落としてるパターンですよね。何これ？こっち？やべえ、3D 感がわかんねえ。こっちか？あ、俺の置いた目印だ。じゃあこの下だ。探せ探せ。この下ですね。私の置いた目印がありますね。白。青。ありますね。
この真下。壁、まあ、壁崩れそうなとこないっすね。やっぱなんかアクセスする場所があるんですかね。確かに多分独房から繋がってるとか、ありそうだな。下だ。下降りてここ、行ける？行けて？あ、行けた？行けた？あ、行けた！いや、戻ってきた。あそこ行きたいのよ。戻ってきちゃった。下から攻めんのかな。実は下にルートありけり的な。あるね。おりますな。おりますな。これ下から行くんじゃないっすかね。下からちょっと上がるだけの道があるんじゃないの。あ、待って、でかい、復活してるよ。無理だ、俺、矢持ってきてねえ。うわ、ややこしいことになってきた。いや、はしごがあるのかも、フェシフェスさんの、すりで言ったら。この上なんだよ、この真上の階だね。カシオペアップ、今調べちゃったけど、くさびの神殿一回行かないとダメみたい。嘘。地獄のループ離脱、ありがとう。そうだね。ありがとう、ありがとう。ありがとう。帰るか。帰ろう。Help me.嫁のアイテムもね、多分ない。ここね、徹底的に、これ、登れる？これ。ここも見たもん、全部ね。で、なんか、パッと見怪しいとこなかったんで、ケロケロ。ケルベ、ケルベ。ケロケロ。すげえ地獄の行ったり来たりになるからね。ケロケロ。ライブやってるからね。編集じゃないからね。ケロケロ。ペシペシ、フックショットが必要だったということですね。フックショットが必要だったってことね。ケロケロ。ダーっていくんだ、あそこ。ケロケロ。もうお前ここよマジでよ。お前もう環境よ、足元がよ、返せ俺のソウルをよ。ウニフィー、どうしてどうして。せよ俺のソウルをよ。はい、わよう、こんばんは、びっくりした、わら。あ、ポイさんこんばんは。お前ダメ、返せ俺のソウルを、ソウルをよ。取られたと、いや、滑落死しました、このタコ野郎。俺のダが強いですよ。痛くねえ。痛い。ああ！
やめろやめろやめろやめてやめてくれやめてくれやめてやめてくれやめてくれ。くそー、やめてくれ、やめてくれ。油断した、こいつめちゃくちゃ強えよ。今まで散々バカにしててごめんなさい。終わりだな。なにこれ、なにこれ、俺知らないこれ。いや、恐れ、やべ、一番ソウル失う。さよなら。どこも入れない、空いてるとこない。ぶねー、やべ、奴隷に撃たれるのだけはダメよ。やべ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 、ありえねえ、ありえねえ、ありえねえのがいる。あれ、来れた、わら、え、来れた、来ちゃった、え、嘘、え、いや、ここは違いますね、別の滑落ポイントですね。すいません、大きい声出して。俺舐めてた、こいつのこと、こいつのこと弱いやつだと思ってた。怖くなってきた、すげえ怖くなってきた。なんかただの弱いやつだと思ってた俺、楽勝じゃんとか思ってバカにしてた俺。カシオペアップ大佐、男らしく戦いなさい。返せ俺のソウル、あそこか。え、何落っこしちゃったかもわかんねえな。帰るぞ、嫌だ、遠慮する。同階層の反対、あ、ぶねえ、もう何、やばい、もう目印がないから、もうソウルが、ソウルまっすぐ、危ないこれ、あ、危ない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 、いや、通じてねえ、どうやってあそこ行くんだっけこれ、あらら、らやべえ、わかんねえ、落っこっちゃったから、急がば回れ。もうやめた、ほんと、何、ルートわかんねえ、これもうやべえ、落ち着け、え、忍殺に限る、帰りたい、俺もうすげえ嫌になってきた、ここきっつい、ここえ、やべえ、もうちょっとスタートに戻るつもりで、スタート地点、本当にスタート地点だこれ、大事なスタート地点、スタート地点から右に行きまして、俺登りまして、登りました、これで右じゃない、え、俺のソウル、待って、もう本当にやめて、やめて、もうやめてくれ、滑落だけやめてくれ、首切って、はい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 、
ここ行きまして、ここ来まして、ここじゃない、ここじゃない、ソウル、あれ俺のソウルは、やべやべやべ、ほんとやべ、これやべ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 、待て待て、落ち着こうぜ、ほんと落ち着こうぜ、リラックスしようぜ、カシオペアップ、1個下、これの1個下か、あ、もっともっと降りれんだっけ階段、え、違う違う、こっから来て、ああ、ぶねえ、もうやめてくれよ、何回も、もう疲れてる、俺帰りたい、もう、え、あ、おお、どこここやっちゃったこれ、ああ帰りて、帰りてえな、もう帰りてえな、もう、あぶねえ、あぶねえ、もうあぶねえよ、もう、あったあったあった、あそこにソウルある、え、どうやってる、もう僕あぶねえよ、もうここ、何回も同じことを、ダイモン、もう疲れてる、帰ろうぜ。もうダイモン、もう、返せ、俺のソウル。どうしてあそこにあるの？やばい、ダメ、もうダメ。で、あいつ来る、あいつが来る、あいつが来る。カシオペアップ、そうなると思った。なおや、学習の動きで。もうダメ、疲れてる、もう。あ、俺のソウル、待って、落ちないよね、届かねえ、しまった、どいてくれ、荒いよ俺今き、いや、待って、パニック、カシオペアップ、遠回りで行ける、遠回りで行ける、気をつけろ、なおや、さてソウルを諦めるか、どうにかして取りに行くか、カシオペアップ近道で行こうとしたら死ぬ、取りに行くよ、やばい、もう混乱して、パニック、もう考えろ、結局一本道なんだから、Please help me. またこれスタートしてんでしょ、これ違う？あ、違うね。帰りてー。やっべー。戻っ。うわー。カシオペアップ、4階まで行って2階に降りて、4階行って2階に降りて取れる、何言ってるか全く分かんねえ、4階に、これが4階か、4階に来まして、4階に来て、またほんと滑り落ちるのダメ、右側でカーン落ちたからね、カシオペアップ、あと絶対走るな、あとこれ、ほら、あいつがいるからってパーって言ってストーン落ちてんだよね、だからこっちが正解、マラソンで行こう、え、お、え、お、肉田2000円、最下層に弾丸入りますよ、肉田さん、肉田さんこんばんは、ほんと？地下玉50発？
本当？あ、ニグタさん、お久しぶりです。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。本当？地下弾50発ある？あった！俺のソウル！で、結局向こう行けないんで、帰ろうぜ、もう。もうこんなんとこごめんな、もう。帰ろうぜ。うんざりだ。帰ろう帰ろう。肉田2000円、おめでとうございます。おめでとうございます。帰ろう帰ろう。ちぇー、もう使っちゃったよ、時間。もう、ソウルパニックだよ。みんな、こんななるんだろうな。俺のソウルってなるんだろうな。帰る、ちょっと、お、どいて。ほんと、どいて。走る。いや、あいつ強いね、あのタコ。カシオペアップ、走ったら死ぬぞ。あんな颯爽と走ってたのに、俺。ペシペシ、時はソウルなり。時はソウルなり。カシオペアップ、あとその雑魚切っていいぞ。なんで？何もしてないんだぞ。帰る、ただいま。帰る帰る。ただいま。あ、違うの？ただいま。あー、家だ。帰ろう。あー、長い旅だった。長い旅だった。いや、実家だ。実家だよ、ここ。あ、お姉ちゃん。Thou seekest soul power, then... 求めます。ほんと技術レベルって強くなるの？ほんと？技能レベル上げるよ？実家のような安心感。実家のような安心。あ、落下経験めっちゃ欲しい。落下経験欲しいです。ほんとに技能レベルでダガーと極拳強くなんの？ほんとは？信じる。ソウルはある。だって忘れそう、これ。磨いてもらっていいですか？ちょっと強化できない？シミタ。シミタいいんじゃないかも。なんかシミタ強いって感じしないぞ。はい。親の顔より見たら落下シーン。隠密の担当プラス1。隠密の担当かっこいい。だけどね、別に強くないんだよね。あとあれだ、ちょっと魔法がついてるやつがいいね。鍵爪じゃなくて、あ、魔法ついてるやつ鍛えらんね。うっ、カイトシールド俺が持ってるやつ、これいいよ、これいいよ。どんくらい上がる？カイトシールド受け能力が、あ、これいいね。物理防御 100% だからで、受け能力上げたらこれ使えるんじゃない？カイトシールド、お考えよう。まあ、兵卒の盾ちょっと置いていくかも。お疲れ様でした。Do come back alive. じゃあ預かってくれ。勇気、私の担当の武器派担当直入に言いますと、担当ですけど何か？お、お、ま、まあ、あ、
そうですか。まあ、なんと言いますか。赤子の爪、これ強いんだけど、別にみたいな感じで、これさ、鍛えてくんねえのかな。なんか伝説の鍛冶屋みたいなのもいるんだよね、向こうに。これ強いのよ、これ。疫病が仕込まれた探検。なんかだから病気というかダメージ与えるんでしょ、負荷ダメージ与えるんでしょ。0.7 だから持っておくわ。ストック、これも、これあれだよ、炭鉱で使える。ゲリの剣、これ魔法ぬ、魔法吸い出すやつだからいらない。鍵爪もね、弱かった。ロン、クロスボウ装備したいんだけど、16で足りません。木もいりません。銀の触媒も、魔法が使えないんでいりません。バックラーとか兵卒の盾ありがとうございました。あと洋服いっぱい手に入れた。もういりません、いりません。置いてきます、置いてきます。You have a heart of gold. Don't let them take it from you. いくつ今、7000超えだよね、今ね。8000超えか。やべえな。なんかさ、あれ？なんか地面に紋章がいっぱい増えてない？なんか。あれ？なんかはみ出してない？なんか絵が。ここもね、最初気になったのよ。あれ、こんなのあったっけなーって。これ、もともとあった？これ。もともとあった？なんか変な紋章がいっぱい増えてはみ出してない？なんか。お姉ちゃんが描いてるってこと？ほんと？いいの？マジ技量ばっか上げて。落下経験。相当上がりましたよ。新メンバーいます？いないね。なんか変わるセリフどうすか。あのと、あ、音い人はどうでしたでしょうか。光の先すらも届かないあの暗闇で今も祈り続けてるのでしょうか。変わんないね。旅の戦士ですね。デーモンに抗う者に勝利を。アンバサー。あとはなんだ、細かいソウルしかないのかな。あ、まだすげえ、すげえあるじゃん、これ。8000いくわ。うわー、考えちゃうな。いや、考えちゃうな。これちょっと貯金しとくか。今ソウルが少ないんで、最後にちょっと、どんだけ自分が強くなったか試してくるわ、あいつに。ソウル 0g だから持ててもいいね。ごちゃるけど、ひ、人見石もなんか2個くらい、1個くらい持っててもいいんじゃない。面白いなアイテムいっぱいだ。すげえソウルあるな。
か立て付きのやつもないのか。これか、これで、あ、これ1000か、4000か。ああ、瞳もういっぱいあるわ、2個。おスナック菓子。いやでも結構使っちゃったな。なんかいっぱいさ素材あるんだけど全然使えてないのよね。クリスナイフ？何これ R ってのはレアってことですかね。これうい？レアってことなんじゃない、これ R って。ルフフ、そんなことない、倉庫に入ってるとかかな。これクラブまでレアなわけないだろ。You have a heart of gold. やっぱりダガーなんだよな。あ、あと弓買わなきゃ。おっちゃん弓打ってくれ、本当打ってくれ。今回は本当にいかに弓が大事か分かったぞ。アローの方がいいのかな。上になんかヘビーボーム、あ、金ねえや。You come back alive. I need your business. ありがとう、おっちゃん。ちょっとあいつ殴りに行ってくれ。この中で一番強いやつ殴りに行ってくれ。で、なんか結構頑張っ、冒険したけど、とんがり石結構、結局一個も落ちなかったね。あ、盾持ちで一撃になってる。あ、強くなりましたね。お、なってないわ。おお、両手持ち100いった。30か。え、ゼロ？え、ゼロドロップ？そう。うわあ。あなたぐらい落としてよ。1個でいいんだ、1個で。うわあ、ゼロドロップ。ゼロドロップでフィニッシュ、ありがとうございました。そんなことあるんだね。あ、じゃあもう終わりだ。わあ、強くなったな、こいつら一発でしょ。よう。あ、一発じゃない。本当に強くなってんの、さっきと変わんないぞ、これ。本当に強くなってるの？本当に技量でダガー上がるのかな。ダガーと、上がってるようには思えねえな。兄貴やりましょう。いやー、怖かったっすよ、兄貴。タコ野郎知ってます？あいつやばいっすよ。肉た2000円、肩甲骨を回さないと。ウェブ肉田さん、いいの見てますね。ウェブマスター見てる。
スナック菓子、おにぎり、弁当。満月はいらないね。さあやろうか。こいつももう怖くねえ。俺はもう怖くねえ。全然怖くねえつわ。物理防御 100% の盾もある。堂々と行こうじゃねえか兄貴。お、ほい、ドーン。あ、バックサイ行かない。お、お、お、やべ、バックサイやられた。ここ入ったらダメ。おい、どうした兄貴。打突攻撃は盾弱いな。お、盾弾きやばいな。バックスター、おっ、おい、え、バックスター、バックスターいきませんよ。盾弾きやってくんだね。あ、いやいや、お、物理防御 100% なのにそれは通っちゃうんだ。バックスター出ないね。バックスターやめて。ほんと肉田2000円、最近肩甲骨を動かしたいからぐるぐる回してますよ。効果が出てくれると良いんですが。バックスター出ないな。物理防御 100% なんだぜこの盾。やってやるです。こういいよ。お前の刀くれ。それカビ抜けするからな、ダメージ。うわあ、あ、でも防げた。ここ4かー。あ、でも両手持ちで4だったから上がってる。これやべえなー。もう、うわー、これ盾抜けるわ。ダメージかすればいいんだけど。やりますね、かっこいい。狭いとかまずいな。深い、兄貴深い。ローリ切りとかあんのね。うわー、2連あんのか。やっぱりおかしいと思ったよ。2連あるわ兄さん。2連持ってますわ。つえ、2連撃持ってますか。まあ、絶対勝てないね。まあ、絶対勝てないね。4000ソウル持って帰ろう。フィニッシュ。あ、そう、まあ、なんか備品代にしてすごいな。もう絶対勝てねえわ。いやでも槍怖くなくなったらすごいね。やっぱ面白いね。あんなに怖かったのにね、槍ね。兄貴やりましょう。兄貴はほんとタコ野郎マジ怖かったっす。いて、兄貴かっこつけちゃうからね。
るか。いやでも多段好きはね、なんかね、おお俺のソウル抜けるのよね、ダメが。これ槍ツンさせるのいいね。縦はじきはこれこっちがスタンしちゃうから、槍をこれ打て、縦はじきダメで、こうこツンいんね、ツンしな。それだったら俺打っちゃうよ。おい、はい、バックスタブドーン。うわー、2機ですわ、これ。もう使いたくないんだよ、もう。多段怖え。あ、え、オタクも、あ、やべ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 、あー、うっそー、もうダメ、舐めてたからやられた。もう、細いとこでもうダメ、もう、もうどうしよう、もう、もう、もうやめとくか。4000ソウル、まあ、4000ソウル置いてくか。帰るか、帰ろう。やりすぎた俺今日。肉た2000円、あー欲しいな。ああ今んとこあれかな、10戦3勝7敗くらいかな。7敗まだ半分ももっとか。帰るか、帰ろう。ああ俺備品買うつもりだったんだけどな。備品買うつもりだった。こんばんは。あー、新松さんこんばんは。あ、肉田さんアイコン変わってる。あ、新松力こんばんは。ダークソウルちょっと面白くて5時間もやってしまった。戻ろう、帰る。すいません、新松力ちょうど終わるんですね。ログ上げてるんで、まあよかったらどうぞ。お疲れ様です。こいつじゃね、もも出てるし、今戦ってたの、あの前回戦って一撃で殺されたやつ。でもこいつのような気がするんですけどね。強いな。すいません、5時間経って原稿やります。今日はあの軽く素材をどうするか、もうこんだけ酒も抜けた。お疲れ様でした、いい夢を。いい夢、いや、これからなんですよ原稿。新松、寝なさい。こっからなんですよ原稿。ここからなんですよ。いや、あの軽くしかやらないですけどね。もうふぬけちゃってさ、正月ボケが抜けないっていうか、もう じゃあちょっとやりますか。そんなに思いっきり背景の素材を、素材化とその研究を、ここからなんだ、残りの時間使おうかな。でね、ダメ押しで俺ムジラやるかも。3時間くらいやって、いや今日さ、俺出先でジョジョ読んでたんだけど、やっぱりさ、小さいコマも、フェスフェスさんにね言われてね、うん、小さいコマもちゃんと同じペンのあれで書いてるから、まあだからアップしてね、細かく書くようなことしてないから、結構なんつうの、メリハリ効いてんのよね、絵にね。背景はアシスタントさんがやってるからあれだけど、難しいね。だキャラはちっちゃく書いちゃダメよね、うん、しかも俺もう冒頭からもうビール飲んでたからね、もらっちゃってさ。じゃあ、うん、この今タイガの背景やろう。内臓に来た。あ、ごめんなさい、録画来てなかった。お疲れ様です、すいません。あの、あ、こういう漫画描いてます、あと頑張ってます。すいません、すいません、ダークソウル終わります、録画終了します。また明日というか、あのいずれ、あのごめんなさい、順番があって、ちょっとあの面白すぎて先に手つけちゃってるんで、すいません、控えます。本当にもうそろ本当に控えます。失礼します。